こんにちは、イスラエル大使館公邸シェフの十文字清です。こちらがイスラエル親善大使のシャロムちゃんです。今日はピタパンを作ります。できるまで待っててね。ピタパンはイスラエルでとてもポピュラーで簡単なパンです。とりあえず最初に材料を混ぜるだけなので混ぜていきます。でこちらの水がちょっとあったかめの40度以上のちょっとぬるま湯を用意してもらって、そこにイーストを入れていきます。グラニュー糖もここに入れてしまいます。でオリーブオイルも入れます。でここで少し発酵させます。でその間にこちらのミキサーに強力粉を入れていきます。そこに塩を加えます。ピタパンは中膨らむので、中に入れるものによって皆さんの好みの味に変えられるものなので、いろんなものを入れて楽しむことができます。でこちらのミキサーを10分ほど生地がしっかりまとまるまで混ぜていきます。最初ボソボソだった生地が全体的につるんとなってきて、硬さが耳たぶぐらいの柔らかさになったら OK です。まず最初にこの生地を一つ一つ丸く形作っていきます。外側の生地を中に入れるような感じで中に入れていきます。で最後ここの集まったところがちょっと汚くなっちゃうので、指で挟みながら回して丸い状態にしていきます。そしたら普通のパンは一次発酵二次発酵っていうのがあるんですけど、このピタパンは一次発酵だけでできるので、もうこの状態から丸いのに麺棒で伸ばしていきます。で打ち粉には強力粉を使います。軽く下に粉を振って、さっきの丸めたものをこちらに置いて軽く最初は手で潰します。であとは綿棒で少しずつ生地を回していきながら優しく綿棒で伸ばしていきます。だいたい手のひらより一回り小さい程度に伸ばせたら OK です。このように生地を伸ばしたら上にラップをかけて1時間ほどこの生地が倍ぐらいまで膨らむまで待って、その後にオーブンに入れて焼きます。1時間ほど経って先ほどの生地よりも少し倍近く膨れてきたら、生地を1枚ずつ上と下を逆さにしてからオーブンに入れていきます。はい、焼き上がりました。こちらの焼き上がったのをカットすると中がこんな感じに空洞になってて、お好みのものを挟めます。シャロムちゃん、ピタパン熱々もできたよ。やけどしないで食べてね。